とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、皆さん、花火ビルド、使ってますか？使ってる人は多いと思います。確かに強化されて、かなり強くなりましたよね。で、これ、花火だけじゃなくって、稲妻の矢筒も、結構強いんですよ。この前使って、驚いた。すんごい強かった。で、今日は、実際のところ花火と稲妻どっちの方が強いのか、そしてどっちの方が快適なのか、これをね調べたいと思います。今日はパソコン版やってますね。モッドをやって、どっちの方がいいかっていうのをちょっと調べていきたいと思います。まあ、ちょっとざっくりな感想になるとは思うんですけども、よろしくお願いします。ではまずはこれですね。花火の方からやります。花火を2つ、そして羽ですね。で、弓に冬の指先の、完成形ですね。クールダウンショットとマルチショット、バーストボーストリング、連鎖反応が入ってます。で、防具が輝くローブのクールダウン3ですね。で、武器で流れ込む魂、これで回復をしていきます。では、ボスラッシュ、久しぶりだね。行きましょう。では、いきますね。ボスとのね、1対1が弱いので、どうなるかわかんないですけども、スタート！まあまあまあ、エボーカーは、いやー、厳しいぞ。やっぱ1対1だと、花火は、発動しにくいね。多い時には、ガシガシ発動するんだけども、1対1になると、ちょっと厳しい。やっべ、あぶねえ。オーションバリアついてるから結構安心だね。はいはい。でね、これね、花火のよろしくないところのあまり見えないっていうところ、あー厳しい。よし、 OKOKOK だけだ。で、矢がちょっと減るんで、矢の補充は必要ですね。3体ボスがいれば倒せるでしょう。あ、でもそんなにすぐは倒せない。そんなにすぐはいけないか。よし、どこだ、どこにいる。あー、1対1厳しい。まあまあ、それはそうか、仕方ない。よし、 OK。 行こう。もうちょい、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 あ、レーザー来た、レーザー来た、やばい、やばい、やばい、危ない。よっしゃー。で、終わりだ、これで。ちょっと見えないからね、最後。どうなってる、どうなってるの。はいはいはい。まあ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 、敵が3体もいれば、火力は、そこそこ、あー、きつい。十分だけどね、火力は。オッケー、最後頑張りましょう。オッケー、1体倒した。はい、2体目もいった。3体目、よし。はいはいはい、まあこんな感じでしたね。君に感謝している。それではいきましょう。やはりね、この雷の矢筒のいいところは、矢が減らないというところと、見えやすいっていうところじゃない。で、火力は、火力はまあまあまあ申し分ないぐらいあるね。でもやっぱり花火と同じく1体になると結構火力面が厳しくなる感じですね。多めの時は、いける。うわ、なんだ、わけがわからないぐらいやっぱね、打つね。雑魚戦ではやっぱ全然いいよ。でもボスと1対1になるとちょっと厳しいかな。ボスとの対マンはちょっとよろしくないところはありますね。危ない危ない、死ぬ死ぬ死ぬ。火力面は断然花火だわ。危ね、花火の方が断然強いです。
でもまあ見えやすいっていう点ではこっちの方がいいかな。あ厳しい火力が、ボスと戦う時の火力がちょっと難しいな。うん、特に1対1とかになった時、多い時はね全然いけるんですけど、この1対1になった時の火力が厳しい。よし、もう終わる。いくぞ。いやー厳しい。 OK、 いった。あ、また1対1だ。1対1になるとちょっと弱いですよ。 OK、 ちょっと HP 回復が欲しいけども、まあ仕方ない。いくぞ。はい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 、火力は断然花火だわやっぱ。うん、ボスとの戦いが結構こっちは厳しくなるね。これはうーん、ボス戦は厳しい。特に攻撃が激しいやつとかになるとこれ倒せないかもしんないな。そうね、これこの次の村人、あそこら辺はちょっときついんじゃない。はい、終わり。村人どこいる。いたいた、いけ。あ、でも まとめてやるなら全く問題ない。まとめてやれば問題ないけども、いやこれは厳しい、これ厳しいやろ。だよね、これ厳しい。 OK、 でもまとまってるところに突っ込んでいけば早いでしょう。いやそうでもない、見えない。OKOKOK、 やばいやばい、倒した、いけたね。ちょっと見えないよ。 OK、 でラストいきましょう。あーこいつらも3体固まっててくれれば戦いやすいんだけどな、ちょっと戦いにくいかも。やばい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 、これ倒せるか。頑張れ最後。いやーちょっと火力が足らんか。うけー、いや減らせない。せめて2体倒せればいけるんだけど、いやきつい。あー、はい、それでは戻ってきました。今日はね、花火ビルドと雷の矢筒ビルド、両方試してみました。どっちにしてもまず、敵が多い時は強いんだけども、怠慢になるとちょっと弱い。怠慢はちょっとよろしくないな、特にボス。で雷の矢筒はボス戦ではね、火力不足ですね、ちょっと火力不足。でも雑魚戦では大丈夫、雑魚戦はいける。で見えやすいっていうのがいいよね。んで、あとは、花火だね。花火はまあ見えにくい、見えにくいんだけども、まあ火力はあるので一応ボス戦怠慢になっても勝てるには勝てるっていうところですね。まあまあまあ、どっちかというとやっぱり花火の方が使いやすいっちゃ使いやすかったですね。まあ見えないにしろね。まあでも雑魚戦だけであれば雷の矢筒でも全然いいとは思います。はい、まあこんな感じでざっくりした感じだったんですけども、俺の感想としては、まあ雑魚戦では雷もいいけども、ボスだったらば、花火の方がいいと思います。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴。